いい、お塩だ。まあ、いろいろ発掘して、こんなに行きたいと思います。いい、パイロット用のグローブですね。正式名称とかわかるかな？あれ？これあれかな？お、何も入ってへんの？こいつ。なんてこったい。まあまあ、エアホースが採用してるね。ノーメックスのパイロットグローブですね。この手のひらのとこはこういうグレーの革で、薄い革ですね。で、こっちはこうちょっと伸縮性のあるノーメックスの素材になってます。まあこれ特殊部隊のやつとかが、ね、こう皿やから縫い付けてはんねんな。サイズもわからへんな。これ本物やろな。まあ、これ年代の新しいね、やつやと思います。この色になってからだいぶ長いんちゃうかな。まあ、80年、まあ、70年代、80年代。今でもこれのはずやからね。まあ、70年代頃からずっとこれやと思います。意外とね、本物買うとね、高いんですよね。僕はできるだけ3000円ぐらいで欲しいなって思うんですけど、なかなか売ってないんで。3000円ではなかなか買えないです。そして、こっちが本命。ね。ちょっとさっきのとは色が違う。ね。手のひらの方の色はまあまあ多少ちゃうけど、そんな変わらへんかな。こっちの方がちょっと色薄いですね。これはどういうやつかっていうと、よいしょっと、スタンプが読めるかな。年代わかるね。これね、69年。1969年、要は、ナムセンものってことやね。これにはちゃんとスタンプが残ってるから、こっちの方が読めるな。グローブフライングサマー、タイプ GS、FRP1。FRP1 って何やったっけな？何やったっけなって、まあ、これなんやけど。これも未使用の、これはでもあれやな。お店でつけた。いや、ちゃうな。ちゃんと最初の紐やな。お店のなんかあるもついてるけど、こんなもんいらん。ね。これね、まあ、ナムロットのやつはなかなか手に入らないと思います。しかも使えるサイズちゃうかな。サイズ9や、10やったもんな。よいしょ。ね。でもこれを普通にゲームに使うとか気狂ってるから、あれです。完全にコレクションです。使わないです、これは。こっちはね。さっき、これ買おうと思ったら、3000円ぐらいで買いたいけど、買えへん、みたいなね。今やったら、5、6000。まあまあ、物自体あんま、ちょっと最近見ないですよね。現行で使ってるやつがもうちょっと手に入ってもいいと思うんですけど、まあ値段がともかくとしてもね。もうこれになったら何もすんねんって話ですよね。よく覚えてます。1900円で買いました。なんでかっていうとね、なんでかって別に古着屋さんで売ってたんで、まあ安かったんですけど、何年ぐらい前かな。20年はならんと思うんだけど、まあまあ、まだ目村に古着屋がそれなりにあった頃ですかね。まあ全盛期ではなかったような気もするんですけど、
前にも話したことがあるかもしれないけど、結構大きいね、古着屋の、まあ、こういうグローブがね、これ以外は同じこのノーメックスのグローブあったんですけど、サイズがでかくて、なんか変なサイズしかなかったんですよ。で、箱の中全部1900円でしたったかな、箱というかカゴやったかな。鮮度確認しましたね。今、何やったら今まで買ったこの新しいやつよりも一番安くで買いました。なんじゃこれやみたいな。まあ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 、そんなこともありますよね。うん、大事に埋蔵しとかないと。まあまあまあ、こうね、こういう場合に出して、ちょっと、日の目を見たんじゃないですか。色が違う。まあこれであんまりね、時間稼げないですけど。FRP1 フライトグローブでした。ではでは。